ってカルカーノのこと何か知ってるの？ええ、赤い狼って呼ばれている凄腕の盗賊よ。狙った獲物は狙った獲物か。そういえば何どうやらおとりだったみたいね。実はさっきの騒ぎの間に積み荷のなく丸い形をした鑑定品なんだけど、いつの重要な鑑定品だから一緒に持ってくるよ。くそー、カルカーノめ、鑑定品を卑怯千般でございます。マグボッちゃんが正々堂々と戦ってる間にぬ。そうね、でもそれだけでもよかったわ。ミューゼビルに着いたら急いでホワイトヘッド主席に。多分私はソシエテに報告に行ってくるから。マグたちが着いたってことは私からホワイトヘッド主席に伝えておくわ。カルカーノのこともあるから今日は話が長引くと思うけど、マグ、どうしようかな。マグモッチャ、まずは今夜からの宿を手配しましょう。宿ってことはホテルね。私は宿泊するホテルの手配、町の見物が終わったら。ミューゼビルを一回りしよっか。パンナムタウンを出てから
ミューゼビルに至るまで大変なことがございましたな。盗賊カルカーノ。しかしあの時のマグボッチャ、カルカーノに颯爽と立ち向かう姿、このグレ感動しましたぞ。それにしてもマグみたいなヘッポコ冒険家にやられちゃうなんて、ぜよく言うよ。違わい、ちょっとびっくりね。もういい、あたいは先に寝るよ。じゃあおやすみ。おやすみリニア。おはようございます、皆様。はあ、おはよう、グレー。おはよう。眩しき光、爽やか。そうそう、そういえば今朝、ニーナ様がマグボッちゃんにソシエテ博物館。ソシエテ博…よし、あれ、チェインは行かないの？マグに来てほしいって伝言なんだろう。ただし仕事の依頼。彼がパンナムタウンで一番の冒険家か。そうです、パンナムタウンで一番の冒険家マグランチャーとは彼のことです。昨日も報告した通り、列車を襲ったカルカーの一味を、うん、そうじゃったな。冒険の腕も一流なら借金の量も超、うーん、褒められていると。とにかく彼ならばと言っても、どのような依頼をするために彼を呼んだのかは知りませんが、マグランチャー、代々冒険家の、
わしの名前ソシエテの主席、まあ平たく言えばニーナ君の報告によると、今までいろいろな鑑定品を見つけ出しとる。ああ、おっほん。しかしマグ君、列車では災難じゃったな。まさかあのカルカーノが現れるとはな。カルカーノのやつ